皆様お元気ですか？ゴールデンウィークはどのようにお過ごしですか？楽しんでますか？こんにちは、園井風道です。安らぎのひとときをお届けいたします。風道ライン動画プレゼンツ、5月第2日曜母の日です。自分をこの世に誕生させてくださり、育ててくれたあなたのお母様に感謝の意を伝えましょう。母親なくして自分が存在しないことを改めて考え直す日ではないでしょうか。さまざまな親子関係があるとは思いますが、人は皆心の中に必ず母親が存在している。さあ、元気に明るく笑顔で自分のお母様をねぎらい、心を込めて伝えましょう。お母さん、ありがとう。2022令和4年5月8日日曜日、母の日。あなた様にとって素敵なひとときになりますように。